休日の午後、誰とも会う予定はなし、スマホも鳴らない。あなたは一人、いつものカフェでコーヒーを飲んでる。周りを見れば、友達と談笑する人、楽しそうな家族、微笑み合っている恋人たち。そんな中、ふと思う。自分はちょっと変わってるのかな。一人が好きって、どこか寂しい人なのかな。でももしその一人時間が好きなことが、本当は強さだったらどうでしょうか。今回は、実は一人時間が好きな人のすごい特徴8選を心理学と脳科学、成功法則の視点からお話しします。最後まで見ると、一人の時間は大切な時間なんだ。一人時間を大事にしている自分は間違ってないんだときっと思うはず。実は一人時間が好きな人のすごい特徴8選。1、他人に感情を支配されない。一つ目の特徴は他人に感情を支配されにくいことです。なぜかというと、物理的に人との接触時間が少ないことが要因です。人は距離が近くなるほど相手に期待し、相手に依存し、自分の価値観を正当化しようとし、お互いに正義があって衝突します。心理学では情動感染、エモーショナルコンテージョンという現象があり、人の感情は簡単に伝染します。職場の重い空気、同僚の愚痴大会、友達の不機嫌、近くにいればいるほどその感情に巻き込まれる。でも一人時間が好きな人は物理的な距離を保つ。他人の価値観と衝突しない。だから他人への依存や執着のループに入りにくいんです。成功法則の世界でも成果を出す人はまずは環境を設計する人だと言われています。環境の中で一番強い影響を持つのは人です。一人時間を選べる人は他人に支配されないように自分の感情を守る環境設計を整えています。2、自分の軸がぶれない。二つ目の特徴は、自分の軸がぶれにくいことです。人は長く誰かと一緒にいるほど、自然と相手の価値観を取り込んでいきます。あなたはこんな経験はありませんか？みんながやってるから同じゲームをやる。みんなが買ってるから同じブランドを買う。みんなが言ってるからそれが正解だと思う。これは心理学でいう同調圧力。人間は本能的に集団から外れないように振る舞う生き物です。人に合わせる人が悪いわけじゃなく、合わせることは集団の中で生きていくための術でもあるんです。でも一人時間を持てる人は定期的に外の声を遮断できます。その時間で自分は何が好きなのか、何を大切にしたいのか、何が欲しいのかを淡々と整理できます。一人時間を取ることで他人の正解より自分の納得を優先できるようになるんです。一人時間が好きな人は知らないうちにその練習を積み重ねています。だから流されない。遠回りに見えても自分の道を歩ける人なんです。3、人間関係は量より質。三つ目の特徴は人間関係を量で測らないことです。LINE の友達の数、実際の友達の数、顔の広さ。世の中ではずっと多い方がいいと教えられてきました。同様の1年生になったらでは、友達100人できるかなという有名なフレーズがありますが、本当に100人も必要でしょうか？一人時間を大切にする人はどこかで気づいています。本当に大事なのは何人と繋がっているかではなく、誰と深く繋がれているかだと。心理学にはダンバー数という考え方があります。人間が安定して深く関われる人数は150人程度が限界だと言われています。でも実際に心から信頼できる人となると5人以下とも言われます。無理に広げるより自然に残る人の方が本物の友達。一人時間が好きな人は人間関係を無理に広げない。合わない人とはそっと距離を取れる。浅い付き合いで消耗しない。だからこそ少人数でも深い関係を築きやすい。成功者の共通点は人間関係を厳選していることです。人間関係は自分に大きな影響を与え、友人は自分の鏡になることを知っているからです。僕は35歳になってこれまでの人生を振り返った時に10代から26歳あたりまでは友達の数が大事だと思ってました。けど30代になってからは数よりもどういった種類の人と関わるかの方がはるかに大事なことに気づいたんです。LINE の友達は1500人ほどいるけど、ほぼ今は誰とも連絡を取ってません。職業やその人の特性によってもこの友人の数の基準は変わりますが、35歳の今の僕としては信頼できる友人が少なくても数人いるだけで十分幸せだと思います。4、深く考える時間を持てる。今の時代は深く考えなくても気持ちよくなれるように設計されています。ショート動画のスワイプ、トレンド、バズる音楽、次から次へと流れてくる刺激。それらはすべて即時報酬型のドーパミンを出す設計。今はユーザーの時間を奪い合う世界なんです。人と会っても流行りの話、愚痴、周りの価値観に合わせることで時間が消費されていく。3日前に見たショート動画も友達と何を話したかもよく覚えていない。その隙間はまた新たな情報で埋まっていく。一人時間が好きな人はその一人の時間の中で意図的に静寂を作ります。脳科学的にも人は深く考えるときは前頭前野が活性化し、衝動よりも長期的な選択を選びや
やすくなると言われています。つまり一人時間は思考力を上げる訓練でもあるんです。人に流されない、流行に振り回されない、無駄なコンテンツで消費しない、深く考えられる人は自分の位置を把握し、ゴールを決め、確実に進める人です。一人時間が好きなあなたは、もうその土台を持ててるんです。6、積み重ねの習慣が身につく。長期的に成果につながる習慣の多くは、実は一人でやるものが多いです。自己啓発の世界でも、自己を鍛えるいい習慣は、朝の散歩、瞑想、読書、筋トレ、ジャーナリング、アファメーション。どれも誰かと一緒にやるというより、一人の時間の中で地道に積み重ねるものばかり。でも、人と頻繁に会う生活をしていると、一人の時間がどんどん削られていきます。そして気づけば、やろうと思っていたいい習慣が後回しになる。後回しになると、習慣にもなっていかないんです。一人時間を確保できる人は、地道で効果的な習慣を実践しやすい環境を作っています。成功は才能や運だけではなく積み重ねの総量です。派手ではないけど確実に成長する。これが一人時間の強さです。僕は20代の時多くの人と関わっていました。誘われたり遊びに行ったり LINE の連絡がこまめに来ていました。でもそうなると静かに本を読む時間や散歩に行く時間をなかなか取れなかったんです。その結果自分自身の成長が止まっていました。現実も止まったまま。年末に1年を振り返った時になんか進展あったっけみたいな状態だったんです。それから人との接触を極限まで抑えたことで時間ができ、その時間で地道な習慣を続けていきました。最初の頃は誘いの連絡も来てましたが、嫌われる勇気を持って全て断りました。結果3年ほどで会社員から起業して海外移住して時間を確保できています。習慣を積み重ねる時間はとても大事だと感じています。7、資産を構築しやすい。ここで言う資産は単なるお金の話というより、お金を生み出す仕組み作りのお話。動画制作、記事を書く、SNS アカウントを育てる、所得を上げたり、リモートできるビジネススキルの習得、投資の知識や実践、今の収支の見直しと改善、自分の事業の準備。どれも地味ですぐには結果は出ないし、表には見えにくい。でも積み上げて時間が経つほど長期的に効いてくるものです。こういった資産作りに共通しているのは、一人で積み上げる時間が必要だということ。そしてこの積み上げた資産は会社に雇われることも他人にも依存しないで自分で稼ぐ力をつけるということでもあります。労働に依存せず場所にも依存しない自由を手に入れられる可能性がある資産でもあります。一方で人と頻繁に会う生活をしていると誘われての外食や飲み代、移動時間、気遣い、連絡、知らないうちに時間もお金もエネルギーも外へ流れていきます。もちろん人付き合いは大事だし、営業系の職業などで避けられない人もいるかと思います。でも毎日のように外へエネルギーを使っていると、未来に積み上げる時間が後回しになりやすい。富は短期的な消費ではなく、長期的な積み上げから生まれます。一人時間を確保できる人は、学ぶ時間が増え、考える時間が増え、作る時間が増えます。未来に効いてくる行動を今選べる。派手ではないけど、5年後、10年後には大きな差がつきます。重要なのはせっかくの一人時間なのでずっとダラダラする時間にするともったいないです。一人の時間を資産構築の時間にできると未来の選択の幅と時間を確保できます。僕のこの YouTube チャンネルも海外であえて孤独な状況を作っているからこそこのペースで投稿できています。友達と会ったり連絡を取ったり飲みやご飯に行ってたら今の半分も投稿できてないでしょう。選択と集中はとても大事なんです。8、自分の機嫌を自分で取れる。人と長く一緒にいると無意識のうちに一緒にいる誰か次第で自分の気分が決まります。誰かと話せば楽しくなる。誰かに共感してもらえれば安心する。誰かが褒めてくれれば元気が出る。もちろんそれは悪いことではありません。でもそれが当たり前になると一人になった瞬間不安や空虚感に飲み込まれる。一人時間が好きな人は違います。仮に落ち込んだ時も散歩に行く、本を読む、日記を書く、好きな映画を見に行く、公園のベンチに座って考える。自分で自分の感情を扱う方法を知っています。心理学ではこれを感情調整能力、エモーショナルレギュレーションと言います。感情を消すというより整える力。長期的に成果を出せる人は気分に左右されない人です。機嫌が良くなかったとしても機嫌がいい方向に持っていける。嫌なことがあったとしてもそこまで気にしない。自分で調整をうまくできるんです。一人時間が好きなあなたはもうその力を持っているのかもしれません。まとめ。一人時間が好きな人は他人に感情を支配されない。自分の軸がぶれない。人間関係は量より質。深く考える時間を持てる。継続力が育つ。資産を構築できる。自分の機嫌を自分で取れる人。群れなくてもいい。比べなくてもいい。常に誰かと繋がっていなくてもいい人。もしあなたが一人時間を大切にしているなら、それは弱さではなく強さなんです。
一人時間が好きなあなたは、実はすごい人。あなたの一人時間の過ごし方や感想があればぜひコメントで教えてください。このチャンネルではこれからも旅と人生にまつわる動画や世界の実業家たちのためになる情報、そして自己理解や成功法則を軸にあなたの人生のスイッチを押す発信をしていきます。ここまで見てくれているあなたは、さらに自己理解を深められる人、最後までありがとうございました。ではまた次の動画で会いましょう。チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。一緒に成長していきましょう。